さあ、いよいよ買えました。皆さん見てください。先日ね、ヨーヨーストアのね、リバインド行ってきたんですよ、渋谷店に。そしたら見てください、このシーカー。はい、購入できました。はい、通常のね、水色のシーカーを持っていたんですが、この渋谷の、ほら、これ色がいいでしょう。ずっと欲しかったんですよ。再販されたということで。通販ではね、やっぱ早く終わっちゃってたんで、店舗ではね、買えました。これね、高見ストリングって言ってね、これにね、付け替えて振ったら、ほんと振りやすいの、これ。ルーピングプレイをする方にはおすすめですよ。振るから見ててくださいね。これが私の苦手なオーバーザフェンスなんですね。練習中でございます。そしてもう一つはホップザフェンス。これの起動が難しくてね、苦手なんだけど、せっかくいいヨーヨーを手に入れたんで、練習頑張ってみたいと思います。